过来看日本首相高市带领的自民党伫咧即届众议院大选内底大赢。伫咧这记者会，搁再表示讲会保持开放的态度，甲中国来对话。その上で日中間に懸念と課題があるからこそ意思疎通が重要でございます。で我が国としては中国とのさまざまな対話についてオープンであります。で、現在もさまざまなレベルで意思疎通は行っておりますので、今後とも意思疎通を継続しながら、ただし国益の観点から、冷静にそして適切に対応を行ってまいります。高市表示，未来重点会放伫咧宪政改革、提早修改安保3文件。新任讲这自卫队就是正式军队，准备3月要访问美国，甲川普来见面，推动日美同盟。因中国是搁再出声，爱高市收回台湾有代志的言论。